はい、それではですね、雨なんですけど、そろそろ止むという予報なので、今から、裏の室外機の基礎、2台目を初っていこうかなと思っております。はい、そして1台目の、遺跡は何だったんでしょうか。お楽しみに。はい、ということで、頑張って初っていきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。人月はい、ということでね、1個目の基礎から出てきた巨石、遺跡のような巨石ですね。はい、こちらがあらわになってきました。いくらで上から外ってもね、外れないんですよ。何なんだろうなと思ってましたが、見事にこんな大きな石が、中に入っておりました。ということでね、この石なんかに使えないかなと思っておりまして、はい、これを、移動してですね、はい、ちょっと何かに使いたいなと思って、この男は考えております。結構ね重いっすね。はい、でさらにね、その下にコンクリが埋まってますんでね、ある程度コンクリを流した後にこの巨石を置いたということが推測できます。はい、ということは、もともとそこにあったとか、先に入れちまえっていう感じでやったわけではないということがわかると思います。はい、ということで、巨石の下のねコンクリをはっていっております。はい、でね、ここは、幸いだったのが、下の土間を打ってから、しばらく経ってから、上の基礎を、コンクリ打ったということで、基礎だけはつってですね、綺麗に、下場がね外れましたので、それは良かったかなと。ここがねいっぺんに打っちゃってると、はつった時でねボコボコになっちゃうんですよね。はい、ですので、大変だなと思ったんですが、下は綺麗にね、外れてフラットになっておりますので、良かったと思います。ここをねモルタル接着剤みたいでね、つけてやっているとですね、また、なかなか剥がれないで、厄介なことになりますが、はい、漬物石でございます。発力の先っぽがもう丸まってきてしまいました。発りづらいです。はい、これね、今発ってるんですけど、発力の先がですね、丸まっちゃったんですよね。はい、で一回ねこうサンダーかけて、尖らしたんですけど、ちょっともうなかなか発ってくれないんで、ちょっと新しいの買いました。はい、これ新しいのがこれがですねこうなっちゃいます。このぐらいの長さだったのかな。はい、なので、新しいので、もう一回外りたいと思います。はい、外は、雨が、強くなってきました。はい、止む予定だったんですけどね、さらに雨足が、速くなっております。ということでね、この鉄なんですけどね、外るとこんだけ、鉄がですねすり減ってしまいます。ということで新しいのを、つけて外り具合を試しておりますが、うわすんごい外れるわ。
楽だわ。ここの角をね、一番硬いんですけども、ここをですね、前回は結構苦労して外ってたんですけども、やはり先がとんがってると、食いつきが良くてですね、中に玉砂利が入ってるんですけど、そこをも貫通させて外ってくれるので、丸まっちゃうとですね、その玉砂利のところがですね、どうしても火花が散って、石が、なんていうんですかね、抵抗になってしまって、削れないんですよね、コンクリが。はい。ですので、はい、これ手元カメラですけど、はい、見てください。こんな簡単にね、角が削れるんですよ。はい。最高に外りやすいんですね。最初から、やっとけばよかったって感じですけど、ただね、これもね、もうちょっと外ってると、丸まっちゃいますんでね、これも消耗品ということで、はい、すぐ丸まってしまいます。はい、こちらもなんかね、鉄が出てきましたね。はい、初ってて、鉄が出てきました。今度こちらはね、何が出てくるのでしょうか。楽しみでございます。外はなんかすごい雨になってきました。はい、はい、おっと、こちらからも、鉄が出てきましたね。ちょっと初ってみましょうか。はい、こういうのが出てきました。はい、まあ今じゃねちょっと考えられないですけど、困ったもんですよね。今度ね、こちらの2番目の基礎からこんなのが出てきました。はい、もう今じゃちょっと考えられないですけど、まあ簡単に言うと異物混入コンクリートです。はい、よく昔ほらタイとかで地震が起きた時に、崩れた時にコンクリの中にいろんなものが入ってたというあれですね。はい、だから日本も昔はこういうことやってました。はい。まあよくねニュースでね、海外のね、国のまあ工事の不手際とかで、大々的に報道されますが、基本的にはですね、実は日本もつい20年ぐらい前までは、同じようなことをやってたんです。はい、ひどい状況でした。あら花ちゃん、雨なのにどこ行ってんですか？花ちゃん何してんの？ということでね、新しく、交換した発力の先っぽで、快適にですね、順調に、外れております。特にこの天場と、側面ですねのコンクリがね硬いもんですから、はい、ここさえ崩れれば、あとはですね比較的中はですね、柔らかいんですよね。はい、ですのでまず天場と側面、ここをね、やっつけたいなという感じなんですけれども、はい、外っていきます。まあでもねこの日はね、昨日に比べて寒いのなんのって本当に
やー、急にね雨降って寒くなりましたね。でね、風が強いんですよ。ここはやっぱり、吹き抜けちゃうので風が強くてですね、三脚で今まで撮影したんですが、初りに夢中になって、気づきませんでしたが、思いっきり三脚ごとぶっ倒れてました、風で。はい。ですのでもう三脚を使うのをやめて、地べたにですねカメラを置いて、はい、撮影しております。でもね、この位置がですね、ちょうど風がね、向かい風でカメラがですね、こう電源を切ると、レンズのところがパシャってこう閉まるカメラなんですけども、それがですね、思いっきりこの初りの時の粉と風と、水しぶきでですね、閉まんなくなっちゃいました。はい、参っちゃいましたね。幸いにしてね、データはでもそう倒れた時にデータ壊れてましたんでね、カメラは壊れてなかったんで、幸いにしてよかったんですが、壊れてないというか壊れたんですけどということで、はい、しょうがないなということで、寒い中ですね、頑張って初っていっております。ということでね、初り動画もつまらないでしょうから、またこの辺でね、ちょっと別の話をしたいと思います。AI のね、話をしたいと思うんですが、チャット GPT、はい、これがですねまたさらに最近ですね、画像を作成する能力、がですね非常に格段にアップしておりまして、なんていうんですかね、今までは、プロンプトっつってどういう絵を描いてくれとか、例えば男性、女性、ペット、犬、猫でコミカルな、シャープな絵とか、リアルな絵とか、いろいろそういうプロンプトをね、投げ込んで、チャット GPT の方が、作ってたんですが、結構言うこと聞かなかったわけですよ、今まではね。ちょっと言う通りにちゃんと作ってくれなかったり、勝手に作ったり、人間の指が6本になってたり、AI ならではのですね、絵を作ってきたわけですが、やはりね、ディープラーニング、機械学習というね AI の特徴でですね、だいぶ進化してきました。いわゆる、学習を重ねて、人間が言ってること、特に日本語が言ってること、英語だとね、グローバルでもう当然、だいぶ機械学習してるんで強いんですが、日本語だとかミャンマー語だとか、ヒンディー語だとか、そういうのはですね、やはり学習データが少ないもんですから、言ってる意味を理解できなかったんですね。ですが、やはりここに来てですね、かなり学習してきましたんで、はい、素晴らしいことになってます。その辺の話はね、また次回追って、お話ししたいと思います。ということで、本日の、作業内容ですが、以上となります。ご視聴ありがとうございました。はい、ということでね、お昼ぐらいから止む予定の雨がですね、はい、雨がひどくなってきました、逆に。はい、ですけれども、今日も、初売り動画となりますが、初売り終わりましたので、終わっちゃいないですけどね、はい、これシーズンもので、また、続くと思います。はい、ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンお願いいたします。ということで以上となります。ありがとうございました。
陰月